不安定だ、さばって書いてますね。ここに移動して、移動 C の突撃の時間ですね。ふわきはゴーストタイプだから、何が効くの？地面か。OK、なるほどってことね。そういうことです。あ、宿舎でもできる。あ、そっか。宿舎でもできるね。そうだね。寝るとこあるもんね。ほら。東田大さん、諦めないなよ。違うだろ、お前どこまでも。何やそのボケ、急に。ガキ。お家に帰りたいの。でもね、不安定が離してくれない。お願い。僕の手を引っ張ってよ。まかった。ギュッ。恋愛漫画か、お前。何がギュや。ボワワン。やった。やっと帰れる。でもね、不安定は悪い子じゃないんだよ。いつも遊んでくれてたの。だから、みんなに内緒にしてたの。僕ね、かけよう。またね、調査隊さん。